ジャン君、ポンちゃん、明けましておめでとうございます。なんか光がいっぱい当たってて上の方もほぼ消えてます。ジャン君、ポンちゃん、窓の下から見たらきっといい風景でしょう。今年もかわいいね。ジャン君、ジャン君、直れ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 治れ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 。普段は全然そんなこともしないのに、猫が病気になると急に超能力を発揮するおじさん。治れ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 。ジャン君、治れ治れ。膀胱炎かと言われているのでですね、おそらくずっとムズムズしていて、なんかおしっこがしたいような感じになってるんだと思うんですが、治れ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 。多分この辺が膀胱なんじゃないかなと思われるので、治れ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 。夕方になったら錠剤をガンガン潰して粉状にしたやつをチュールで飲まされるジャン君、治れ治れ。あ、何？え、そうなの？そうって言わなきゃ。え、そうなの？え、ジャン君、ジャン君、治れ治れ。ワンちゃんは昨日ジャン君がいなくなったから、ちょっと病院に行くとき大泣きしておりました。なんか金網を乗り越えそうなぐらいパニックになってたね。ジャン君いないと君ダメなんだね。そうなのね。ずーっと泣いてたって。うん。お母さんも帰ってきた時にポンちゃんが泣いててね。そう。で、自転車があるからいると思ったのにいないからねって。少ししばらく階段のところでお話ししてたの。ポンちゃんとお話ししてたらしいよ。ポンちゃん。ずーっと泣いてたって言われてたよ。ジャン君が病院に行くときは一緒連れてかなきゃダメかな。ねえ、一人になるとダメなのかな。ねえ、まあちょっと聞き迫る声でジャン君がうわーやーって言ってたからね。まあね、何どうしたの怖いのってなったんだね。それと同じぐらいすごい声で泣いていたので、それを聞いてまたジャン君も泣き、ああ、そしてまたポンちゃんが泣きみたいな。さあ、早くちゃんと直して普段の通りに戻ろうね。そう、2021年冒頭、まずは膀胱炎からスタートです。はい、治れ治れ
治れ治れ治れ、超能力、膀胱、膀胱健康、あ、これこれですか、はいはい、これしたら治るの、ジャン君。おや、はい、ポンちゃんは早速入ってました、ありがとうね。必ずポンちゃんがチェックしてくれるからジャン君も入りやすいよ。あ、そうか、これ蓋開けとけばよかったね。はい、しわしわはまだ治ってませんけれども、これ多分ポンちゃんが入っていれば伸びるんでしょう。そしてジャン君、ジャン君おいで、おいでおいでおいで、あれあれ、はい、これやりましょう。はい、治れ、トイレ行く？お水か。いいよ、お水飲んで。さあ、はい、なおさらね。はい。ジャン君の膀胱炎がひょっとしたらこの急に寒くなった、気温とか気
候のせいだとしたらですね、ここに今でですね、ホットカーペットの上で寝てるんですが、こっち側はまあひんやりしてるわけですよね。こっちっていうのは上の方ね。少し何か考えていかないとね。とにかくジャン君には温まってもらって、少し毛布なんかかけたらどうかな。これはちょっと大きいかな。いいよ。これでいこうか。ちょうど同じようなシーン、今、動画の編集中にそんなことを始めていましたがね、ちょっとあったかくしようか。ジャン君、そしてポンちゃん、ポンちゃんぽーっとして、お正月一番のご飯、おやつこれ、はい、何も入れないささみだけの玉の伝説だそうですよ。はい、ちょっとクンクンし始めた。とピュアチュールマグロ。ポンちゃんポンちゃん。です。どうですか？おいで。ジャン君もおいで。ジャン君。ジャン君ご飯。おやつおやつ。ジャン君。ねえじゃん。二人ともさ、寝てたから眠いっていうかね。ちょっとね。ちょっとぼーっとしています。お持ちしないとダメですか？ぼーっとしています。あ、ちょっとペロペロってなったよ。食べましゅ食べましゅ。じゃあこれおしょうの方をポンちゃんね、ガツってなんかだんだんね、はい、字がゴニューってモニューっておしょうをガツガツなので、これはね梅の花のつまりでもね、じゃあでここがね竹ガツは あ、 ささかあっち、はい、はい、ガツ、はい、どうぞ食べください。でもね、字がだんだんむにゅーってなって字に読めなくなっちゃった。あれ眠い眠お腹空いてないな。そうなん、そうなん。あ、ちょっと食べる。はい、ジャン君のご飯にはまだ薬は入っていません。夕方になったら薬入りご飯です。じゃねー。はい、ジャン君、夕方になりました。これこれがこれがジャン君のお薬です。4日分だね、やっぱり4日分だよ。8日じゃ、だって あ、 あ、そっちにもあるの、うんうん、あ、全部で8粒あります、うん、今日から薬だよ、ジャン君。あ、逃げた、逃げた。はい、これが良かったのね。全部食べるかな。はい、はい、あ、こんな感じ。いや、ちょっと待って、潰れるかどうかだけやってみるか、うん、出さないとダメだ。出してみて。どうしようかな。なんか、うん、ちょっと飛んじゃったりとかしそうだから、ね、ちょっと下から何か持ってきて、タッパの中とかで、うん、散らかぶやってなっても平気ないのをちょっと取ってこようかにゃ。はい、タッパーの中で。潰してみます。潰す、いや、そうですよ。ジェン君、潰せるかな。ちょっと待って。トイレ行ってます。ちょっと叩いたら。あ、潰れた。潰れました。結構粉々になるね。そうね。なったなった。こんなもんなら平気かな。はい、うん、大丈夫だ。チュールの威力で頑張っていただきましょう。そうだね。はい。はい。ジャン君。
昨日の感じからすると、だいぶ、トイレに行く頻度は減ったとは思うんですが、それでもやっぱりまだなんかね、違和感あるんでしょうか。出てる風ではない？あんまり。わかんない。なんかすごい、もうザクザクになって。よし。ジャン君、頑張ろう。はい。よくなれ、よくなれ。治れ、治れ。治れ、治れ、治れ。はい、治れ、治れ、治れ。はい、はい。治れ、治れ、治れ、治れ。治れ、治れ。立派なおしっこの塊があるけど、ヤン君がしたのか、ポンちゃんがしたのか。まあ、寝てる時間も多いので、その間に溜まってから出るっていうと、やっぱり量あると思うのね。で、要するに、ムズムズするからトイレに行っちゃうだけでね。そのムズムズが治れば、ジャン君。ポンちゃんはあまりこっちでおしっこしないから、ジャン君かね。でも、うんちしに来ておしっこもしちゃったりもするからね。こちら買ってきます。ポンちゃん用のはじゃあ後で。とりあえず、ジャン君のはジャン君の好きなホタテ味にします。マグロホタテ貝柱味。よいしょよいしょ。しゅ。よいしょ。ポンちゃんも出てきて。あ、ポンちゃんも？ちょっと待ってね。さあ、食べてくれるんでしょうか。チュール様の。威力をこれ全部少し残ってるけどまあしょうがないかな。たっぷり混ぜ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 して混ぜ混ぜ。ポンちゃんもチューブ食べる？なんか待ってる風で待ってる？もらえると思った？じゃああげるね。じゃあ夜用今日これでね。混ざったかな。ちょっとつぶつぶが見えるけど。ジャン君は意外と食べそうな気がするけどね。ちょっとこのピンクのについちゃって薬もついてるからちょっとこそいでこそいで。ジャン君はちょっと全部舐めてくれるといいかな。はい、じゃあまずジャン君ね。はい、ここで食べる、はい、このクッションの上に。はい、どうぞ。高さ的にちょうどいいね。じゃあ、ポンちゃん。ポンちゃんでもね。じゃあ、ポンちゃんは、鶏ささみね。じゃあ、完食お願いしますね。お願いします。完食していただくために、お薬の味がしないように1分丸々使いましたからね。ね、あ、測れちゃ困るな。まあでもこのあとそんなに、うん、なんカリカリとかおやつとかあげなければ大丈夫。チュールだけで。ポンちゃんここでは。おや。ポンちゃんここに。ジャン君、完食お願いします。ジャン君。で？やっぱり味違うのかな。よいしょ。半分だな、まあ。そうなの、じゃあ、そっちで食べてくれ。ご飯の方が追いかけていく形式にしておきます。はい、どうぞ。食べてね、ジャン君。はい、新たな気持ちで食べてくれました。なんかやっぱり少しは感じるのかな。味
初期の時もね、あれに入れて、ワーゴにベッて貯金みたいなやつだったのに、初期の時にチュールがあればね。そうだね。はい、お薬飲んでもらいました。はい、ご苦労さま。偉いよ、ジャン君。はい、の間にポンちゃんはおやつ終わりました。はい、ごちそうさま。ありがとね、全部食べて偉いね。今日はやっぱりささみ系が好きだね。あ、ちょっぴり残ってるよ、うん、じゃあジャン君にこれで吐くってことはないかな。いや、そこまでは。はい、どうぞ。すごいちょびっとだし、ポンちゃんのポンちゃん残しだからだこれがね、ささみとかじゃなくてお魚系だと、うん、結構3分の1ぐらい残したりとかすることがあるので、今日は食べていただくためにささみに、ポンちゃんはカリササミ。なんかちょっと塊が残ってるけど、これはいいんだよね。はい、ごちそうさま。はい、ジャン君の病状、容体、ご報告します。トイレに頻繁に行くというペースはすっかり落ちてきたかな。こうやってあったかいところでぬくぬく寝ている間は行かないのでね。そうすると飲んだお水がちゃんと溜まるので、おしっこに行った時にはきちんとした量が出てると思われます。まだ、今日の夕方薬を飲みましたんで、これがあと1週間続きます。その後病状を見ながら病院にまた行ってみようかなと思っています。もしも、結石のようなことだったとしたら、食事療法とかいろいろありますねと言われていますので、まずはこれで完全回復するんだったらまず一安心です。